追い詰めた方が追い詰められてたってのはよくある話なわけよ。こっちは暗部で仕事してんのよ。死ぬのが怖くてやってられるかってのよ。こっちは暗部で仕事してんのよ。死ぬのが怖くてやってられるかってのよ。結局こうなるわけなのよ。Rank up.まっすぐこちらに向かってきている。無駄無駄。位置ならバッチリ捉えてるからね。